はい、前室に来ました。前室ですね、前回の僕とまるちゃんがジュリアンさんにインタビューした回を見ていただいた方は覚えてるかもしれないですけれども、来年はパイロットだよという、完全オフレコの、予告がありまして、どうもそうらしいんですね。でもうすごい楽しみでした。ということで早速行ってきます。よろしくお願いいたします。なんか昨年、はい、ジュリアンさんにインタビューしていただいた時に、完全オフレコだったみたいですけど、来年はパイロットだよみたいな、ちょっとそのインタビューでざわざわっとしたんですけど楽しみにしてました。はい、ゼニスコレクション4つありまして、はいはい、クロノマスター、はい、デファイ、はい、パイロット、はい、エリート、はい、この4つが、ゼニスのメインのコレクションになるんですが、はい、今年は、パイロットのコレクションを一新する形で新発売になりました。はい、実は文字盤にパイロットと書いてあるパイロット時計ってゼニスだけなんですね。そうですね。はい、創業者の、ジョルジュ・ファーブル・ジャコが、はい、一貫してムーブメント製造を行う工場を建てた時に、我々が時計製造のパイロット、まあ、先駆者となるっていう宣言も含めて、ピロットという言葉を、商標登録しました。あ、なるほどなるほど。はい、フォアポイント、ダイヤルにパイロットという文字が入れられるの、これはゼニスだけなんですね。これ商標登録になっているということで、まあ今年そのパイロットが一新したということで、だからまあパイロットウォッチファンとしてはもう、とっても嬉しいだろうということで、まあ、大きく2つ、三振モデルとクロノグラフで、見どころはですね、その三振、まず三振もこれ、エルプリメロです。ですから高速10振動で、クロノグラフの方は、フライバックですね。だからエルプリメロのフライバックっていうんで、結構グッとくる人も多いんじゃないでしょうか。で、61のビッグデートが、3つのパテントを持っているということで、ちょっといじってみるとすごいんですけど、この切り替わりすごいです。あとプッシュボタンの押し心地ですね、この軽さもすごい。とにかくこれはもう本当に実機を見てください。以上です。で、今回の2つのモデルについて具体的に、ご説明いただいてもいいですか。はい、三振の時計はケース径が40mm、はい、三振は 40mm、はい、こんな感じですね。いいですね、サイズ感が。で、文字盤が とても特徴的なんですが、はい、うん、初の旅客機のボディに使われていたグルーブ構造を文字盤に入れました。で、後ろも見ていただけると分かるんですが、はい、このオシレーターのが、コックピットの水平器のデザインになっています。このストラップが、はい、クイックのワンタッチ、はい、インターチェンジャブル、はい、ちょっとこれ押して外してみていただくと簡単に外れます。はい、じゃ続いてクロノグラフを。で、クロノグラス のケース径が 42.5mm、はい、42.5mm、はいはい、です、はい、普通のクロノグラフとかフライバックのプッシャーの力って2キロぐらい必要なんです。うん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 、それが、この新作はスタートストップボタンが 500mm、はい、500g、 すごいね、はい、で、下のフライバックのプッシュボタンの力 900g、軽い力で、押せるんですね。すごいね。なるほど。あと61のこのデートが、はい、ビッグデートと言っていいんですかね。ビッグデートですね。これがですね、今実は3つ、はい、パテントの申請をしております。はい、1つ目が、はい、あ、早い、はい、これがですね 0.007 秒で、日付が変わるという瞬時で変わる、デートになっています。で、もう一つがダブルジャンプ、はい、2日続けて飛びやすいんですね、早いので。そこを防ぐ構造になっておりまして、はいはい、ぐるぐるっと回しても必ず1日ずつデートが進んでいきます。はいはいはい、それが2つ目のパターン、パテント、はいはい、で、3つ目がこのディスクがですね、非常に薄くて 1.5 ミリのディスクを 0.75 ミリまで薄くしたというところの3つが、なるほど、はい、
今パテントの登録中のものです。というわけでちょっと短い時間でバタバタとしてますけれども、あの最後にあの我々の視聴者にメッセージ的に、はい、はい、ありがとうございます。今年はあのゼニスのパイロットが、刷新されて、あの全く新しいデザインで発売になりました。技術的にもあの初の高振動のフライバッククロノグラフがついたパイロットになっております。どうぞ皆様楽しみてください。ということですごくいいですから、あの皆さん楽しみにしててください。はい、はい、ということでゼニス見てきたんですけれども、とっても重要なお知らせです。今見せていただいた、パイロットウォッチの新作が4月の、まあ、半ばぐらいなのかな、日本に、入荷するそうです。それをですね、いち早くソウルメイトの皆さんにお見せできる、まあ、オフ会を開催できるかもしれません。これこの後ね、まあ天さんがいろいろとこう調整をするんですけど、とにかく楽しみにしてください。私も楽しみです。ではね、じゃあね。